どうもザキです。 GR86 に合皮のインテリアマットを取り付けましたので紹介したいと思います。インテリアマットといえばすでに多くのメーカーから GR86 用ラバーマットがすでに登場していますが、個人的にラバー製は見た目があまり好みではないということで購入を見送っていました。何か良さげなものはないかとアリエクスプレスを物色していると、マイクロファイバーレザー製、つまり合成皮革のインテリアマットが販売されていることを知ったので秒でポチりました。今回紹介するパーツはこちら、 GR86BRZ 用インテリアマットです。アリエクスプレスで購入価格は2148円、送料は無料で注文から到着まで12日かかりました。メーカーは不明ですが KLML カーアクセサリーストアという店で販売されているようです。箱の中には袋に包まれたマットのみが入っていました。マットの数は全部で7枚です。商品購入ページではブラックとグレー2種類のカラーから選択できたのでブラックを選んだのですが、なぜか思いっきりグレーのマットが送られてきました。初めは手違いだと思いましたが、裏面がブラックということと、商品購入ページではグレーとブラック表裏一体のような画像が掲載されていたので、どちらを選んでもこれが送られてくるのかもしれません。だとしたらなぜカラーを選択させたのかは謎。仮に手違いだとしても送り返すのも面倒なので、今回はこれをそのまま使用することにします。気を取り直して商品を見ていきましょう。この2枚はドアポケット用のインテリアマット、運転席側用と助手席側用。表面はグレーで裏面はブラック。グレー側はちょっとした模様が入っています。厚みはそこまでありませんが、合成皮革なだけあって質感はそれなりに良さげです。ロゴやステッチといった装飾もなく、シンプルに仕上がっているのも個人的に好印象。こちらの1枚はグローブボックス底面に敷くマット。インテリアマットでグローブボックス用まであるのは珍しい気がします。この2枚はドアカップホルダー用のマット、運転席側用と助手席側用。この丸っこいのはオートマ車用のセンターコンソールにあるカップホルダー用のマット。僕の GR86 はマニュアル車ですが、センターコンソールをオートマ車用のものに換装しているので取り付けることができます。最後の1枚はコンソールボックス用のマット。以上計7枚がこの商品の内容物になります。それでは早速取り付けていきましょう。と言ってもただ敷くだけで終わります。ドアトリム用の4枚は運転席側用と助手席側用で形が左右反転しているので、その点だけ注意が必要です。センターコンソールのカップホルダーにはいずれももともと純正のラバーカーペットが敷かれていますが、その上から今回のマットを敷く形になります。取り付けてみての雑感ですが、フィッティングはどのマットも良好です。センターコンソール用の2枚は純正ラバーカーペットの上から敷きますが、内側にぴったり収まりました。純正でマットがないドアトリムやグローブボックスはマットを敷くことで物を置いた時のカタカタ音が微妙に軽減されたような印象はあります。ただイオン防止の観点で言えばラバー製の方が効果は高そうです。あとは見た目が少しラグジュアリーな雰囲気になりました。特にドアトリムはマット周りが黒のプラスチックなだけに、比較的暗めのグレーのマットでも結構目立ちます。色的に若干マットが浮いているような気がしたので、その後裏返してブラック化することにしました。グレーに比べると目立ちませんが、周りに溶け込みつつプラを隠せるので上質感はしっかりあります。この辺はお好みで。というわけで合皮のインテリアマットを取り付けました動画でした。今回紹介した合皮製もすでに多く販売されているラバー製も価格は大して変わらないので、質感を求める方は合皮、静音を求める方はラバーといった感じで選ぶのが良いのかなと個人的には思いました。正直インテリアマットはなくても困らないレベルの自己満足パーツだと思っていますが、逆にあっても邪魔になることはないので、興味ある方は購入を検討してみてはいかがでしょうか。このチャンネルは GR86 に関する情報やレビューを皆さんと共有していく GR86 オンリーのチャンネルです。よろしければチャンネル登録と高評価をお願いします。ではまた。